愛の原理というのは、人間というのはともすれば人から愛を与えられることを求めるものであるけれども、それは実は天国への道ではないということを教えています。天国へ向かう道は人から愛を奪うのではなくて、人に愛を与える道である。他の人々を愛するということである。あなた方の損得に関わりなく、利害に関わりなく、他の人々を愛する。同じ時代に生きた他の人々を愛するということ。愛するということはどういうことか。その人たちの素晴らしさを認めるということです。愛するということは、自分自身ではない他の人が素晴らしい人生を生きるということを肯定するということです。他の人が幸福になり、笑顔になり、豊かになり、そして正しい道に入っていくことを喜ぶ心を持つことです。